はい、どうも、ユッキーの喫煙動画。今回はですね、今回からですね、手巻きタバコの、巻き紙、まあ、ペーパーですね。ペーパーをレビューすることにしました。それでですね、今日いろいろ買ってきたんですが、こちらのね、シリーズ、巻マサという、シリーズ、まあ、会社なんですね。それの、まずはそれのね、やつを全部で6種類買ってきまして、このマキマサというやつは、最近出たペーパーらしいですね。最近なんか出たらしいというね、ことで、全部で12種類あるらしいです。このマキマサのメーカーのね、ペーパーは。まあ、それで、いろいろあるんですが、まずは普通のやつから、吸っていきたいと思います。で、俺が大体いつも使ってんのがこちら。まあ、これですね。ピュアの600のエクストリームロングというか、まあ、めちゃくちゃ長いやつ。これで主に吸ってるんですけど。まあ、これでちょっと吸ってみましょう。吸うのが、こちらは、ペペのリッチグリーンですね。ペペのリッチグリーンを加湿しておりまして。これで吸っていきたいと思います。まあ、ペーパーによってね、かなり味変わるんですよ。やっぱり。で、今回使うのはこちら、マキマサの、平らの普通紙というやつを使います。オレンジ色ですね。こちらを使います。ググったところによると、ググったところによるとですね、ちょっと待って。マキマサのペーパー。マキマサ。ちょっと待って。マキマサの平らの普通紙というやつですね。まあ、名前そのままだな。すごい、なんだこれ。色がなんかついてる。ほら。ほら、ここ、上のとこだけ、ね、糊の色かな。この、ちょっと茶色っぽくなってる。それでは吸っていきましょう。まあ、本当は個人的にね、あ、そうだ、値段言ってなかった。これ60枚入って、100円ですね。入ってねえじゃん。確か60枚入りで100円だったはず。そう。うん。で、俺がよく使ってたのが、スモーキングシリーズ。あれ安いんですよ。60枚で100円という、これと同じ値段なんですね。それを、まあ、パクったというか、まあ、コスパがいいということで、俺、よく買ってたんだけど、まあ、それのパクリみたいな感じですね。簡単に言うと。入らないんだけど。なんだこれ。入らない、入らない。まあ、やっぱ、普通のやつだと100円で50枚とか、なのを10枚プラスして60枚になっているということで、コスパがいい。今度から買うかもしんないね。これね。このマキマサシリーズ。ね。まあ、スモーキングの方が種類は出てるんですが、うん。まあ、いいでしょう。それでは吸っていきまーす。なんか納豆みたいな匂いするな。
なんだこれ、納豆の匂いするんだけど、これ何これ。なんか、本当に納豆の匂いするんだけど、このペーパー。納豆ペーパーか。まさかの。納豆みたいな香りがする。これダメだな、これ。これは外れ。なんかね、納豆みたいな、なんていうか、大豆が、まあ納豆ってあれ腐ってるわけじゃないですか。あの、腐った納豆ちゃうわ。ね、納豆みたいな、大豆。納豆臭い。納豆キナーゼでも入ってんのかな。これは二度と買う価値はないですね。まあでもリズラのオレンジよかマシだろ。リズラのオレンジよかマシなんじゃねえか。リズラのオレンジはあれ、あの髪を燃やした時の香りがする。すごい。なんか口の中で焚き火が燃えたような、香りがする。あれダメだね。まあ、それに比べればまだマシ、幾分マシなような気がする。別にそんな、髪が燃えたような、臭いっていうか、なんていうかな。焚き火が燃やした時の、焚き火燃やした時の、その、煙みたいな香りはそんなにしないけど。これダメだな。まあ、ダメなのは分かった。やっぱ納豆みたいな香りすんな。これを好き好んでしてるわけじゃねえと思うけど、納豆菌でも入ってんのかな、わかんねえ。まあ俺納豆大好き人間だからまあいいんだけど。いいってこともないんだけど。まあうまくないわな、これな。これはうまくないで。さすがに。まあペーパーはさ、薄ければ薄いほどいいってことでもないんだよね。薄けりゃ薄いほどいいっていうことでもないんで。うん、まあ、基本的に紙巻きタバコは、この厚さですからね。この今、普通紙ってやつ使って、普通紙とこれ同じ厚さなはずなんですよ。だから今まで、ま、紙巻きタバコをいろいろ吸ってきてるんで、まあ別に、やっぱ厚さが問題じゃねえんだよな、やっぱな。うん。厚さ、いや、薄けりゃいいっていうもんでもないわけよ。あ、これダメだな、これ納豆。これなぜか香りが納豆の香りがする。これダメだ。二度と買わん。一つ星でーす。ご視聴ありがとうございました。